目的地は右側です。すごい。ああ、いいですね。すごいわ。道すごいね、これ。どこにしようかな。できた。味玉とあれ乗せるか。マジこの焦げ付き、最悪油もめちゃったな。本当や。ウルトラがない。こっちか。これやらんでいいっすよ。笑んでいいのに割ってなんでいいやん全然。卵やば。もううまかった。傑作じゃんこの卵。めっちゃ美味しい。うまい。2個しか作らんかったね、今回に限って。そう。あ、めっちゃ美味しそう。うわ、めっちゃいい感じだったのに。
でも吹く時をいいじゃん。かわいい。一人用やけど。こういう感じかな。オダビよいしょ。手がタンドリーおしゃれ。朝みたい。あ、月が見える。俺だけ椅子のない生活だな。自由にあ、火。4つだった。油もうちょっと振って。いい感じ。うん。お、めっちゃ上手じゃん。さすがやね。あ、お、大裏でいい？もうちょっと。あ、で。
ごめん。んで絞るのこっちにして俺がうんどこどういう切り方？みじん切り8分の1をんワカモレ用、 8分の1かこれ2分の1、4分の1。これなんでいいのかな。よいしょ。結構いい感じのみじん切りじゃないかオッケー。これも一緒に混ぜ混ぜするかと思って。な。大さじ1やったな。大さじ1はどのくらいかな。こんぐらいかな。もうちょいもうちょいもうちょいもっとうわ、めっちゃニンニクいい匂いするこれ。これぐらいでいいか。ちょっと少なめにしていいやあ、そうだね。確かに。あ、これはラップしとくってことだろ。アボカドついてるってこと。うん。ラップもあるはず。なんだろう。好みじゃない時の反応。いや。そして側面こう。もう開くね。美味しそうじゃん。そう食べようかな。まだ食べてないのにまたやる。